支持、2倍、3倍と広げていただき、何としても都議会へと押し上げてくださいますよう、よろしくお願いをいたします。それでは最後の弁士をご紹介いたします。日本共産党副委員長、田村智子参議院議員でございます。皆さんこんにちは。国会から駆けつけてまいりました田村智子です。昨日で通常国会が終わりました。この国会ですね、このコロナで特に高齢者の皆さんの命をどうやって守るのかが問われている最中に、75歳以上の高齢者、年収200万円以上だったら高額所得者扱いですよ。医療費の負担、今の1割では安すぎる、2割に2倍化にしよう、こんな法案を押し通しました。このコロナが大変な時に病院のベッドが多すぎる、特にお金がかかりすぎる重症者用のベッド、これを全国で減らしていって病院をダウンサイジングしていこう、こういう法律も押し通されました。ベッド減らすためには消費税増税分使って病院に補助金まで出す。そして最終日揉めに揉めた国会の中では、基地の周辺とか原発の周辺とか、そこに住んでいる皆さんはまるで犯罪者扱い、何か悪いことするかもしれない、どんな風に土地を利用しているのか政府が勝手に調査をして、情報を政府が個人データベースにすることができる、こんな法案も押し通されました。でも皆さん、法案が通ったからといってすぐに実施できるわけではありません。高齢者の医療費の2倍化も、そして住民監視の法律も、その法律が施行スタートするのは来年秋以降なんですね。私たちが声を上げて政治変えれば、秋までには総選挙がありますから、この法律廃止の法案を提出して、暮らしに役立つような政府へと作り変えていくことができるはずなんです。とりわけもう目前に迫りました7月4日投票の東京都議会議員選挙は、まさに政治の流れを大きく変えていく、そういう選挙にしなければなりません。ここ墨田区定数3です。この3つの議席を争う中に、どうしても日本共産党伊藤大樹さんの議席が必要、その声は今立場の違い、政党の違いを超えて広がり始めていますね。もっと広げましょう、何としても押し上げましょう、心からまずお願いするものです。よろしくお願いいたします。伊藤大樹さん、4年前の都議選にも挑戦をいたして大健闘しました。私最終日に一緒に回りましてね、もう行く先々に同じ世代の人が登場するんですよ。頑張ってねって、保育園が一緒とか、地域のね、先ほどの学校給食の運動とか、保育所作れの運動とか、あるいは誰の子供も殺させないという安保法制、戦争法に反対する運動とか、そこでのつながりで、もう伊藤大樹ファンがですね、各地に現れるわけですね。いやー、伊藤さんすごいなというふうに私もその時実感をいたしました。その後もですね、そういうお母さんたちの集まりに呼ばれて、私墨田区内で集いに参加したことがあるんですけれど、お母さんたち子供さん連れてくる、でその子供さんを実は保育士さん代わりで面倒見てたのが伊藤大樹さんでした。実にですね、自分の子供だけじゃなく友達の子供が本当によく懐いている、この一字を見ても伊藤さんの人柄が分かるんじゃないでしょうか。子供から好かれる、ね、そして先ほどの演説では、子供たちを学校や幼稚園から
オリンピックに動員する。どうなってるんだ。教育委員会まですぐ行ってですね、キャンセルできるはずだけどそういう通知来てないのかと聞いてません。まさにもう現職議員と同じような仕事をしているのではないでしょうか。こういう人柄もいいですから、伊藤大樹さんを応援しようという動きは、これ、ね、私が今持っているのはこの墨田区内で配布をされました立憲民主党のニュースなんですね。すごいですね。これ田村智子じゃなくて蓮舫さんですね。蓮舫さんとこの14区小選挙区の、地盤にする議員である木村武塚さん、この下にですね伊藤大樹さんとの一緒の街頭演説の写真が載ってるんですよ。都立牧東病院を守ろう、都立のままで守ろう。で後ろを見ますと伊藤大樹さんと立憲民主党の議員の皆さんの対談、そしてここにですね4人あの現職の、立憲民主党の議員さんと全く同じサイズで伊藤大樹さんを紹介してるんですよ。これあのもちろんですね、牧東病院を都立のままで守ろうということで市民と野党の共闘がこの墨田区で本当に大きく取り組まれて、その中で立憲民主党が我がこととして伊藤大樹さんをこの墨田区では都議に押し上げなければダメだと、ここまでしてね今頑張ってくださっているんですね。勝たなきゃいけないですね。都立病院なんかいらないよという自民党、公明党、そして都民ファーストの現職に負けるわけにはいかないんですよ。何としても押し上げてください。必ず皆さんと一緒に命と暮らしを守る都政へと切り替える、その役割を果たしてくれるはずです。よろしくお願いをいたします。この都議選で何よりも問われるのは、訴えありましたオリンピックの問題、コロナから命を守る、コロナ禍から暮らしを守る、ここに今国政も都政も力を集中しなければなりません。今日国会では議員運営委員会で緊急事態宣言は6月20日で解除になって、21日からはまん延防止等重点措置を取りますということの報告がなされました。皆さんの願いは今ちょっとまた下げ止まりっぽくなってるんですけどね、でももう感染の波を起こさないでほしいっていうことではないでしょうかね。本当にあの居酒屋さんとかのお店シャッター降りてるところを見てみれば、休業のその日にちがですね何日までっていうのがバッテンつけてですよ、どんどんこう書き換えられて伸びていく、もう店開けさせてくれよと、もう感染の波を起こさないでくれっていう悲鳴がその張り紙一枚からガンガン聞こえてくるような思いなんですね。これあの緊急事態宣言解除しても本当にねそろりそろりとやらなかったら、確かにデルタ株感染力がもっと強い変異株が入ってきてるから、そろりそろりとやるしかないんですよ。それとどうしたって矛盾するのがオリンピックだっていうこと明らかですよね。これ緊急事態宣言解除同時に始まるのは何ですか。オリンピック1ヶ月前キャンペーンじゃないでしょうか。カウントダウンが始まるんですよ。いよいよオリンピックだ、キャンペーンやられていく、そして始まれば観客1万人入れるという、海外からも次々と選手だけじゃないスポンサー関係、観光に来る方ですよ、スポンサーとか大会役員のねファミリーとか、何のために来るかって観光に来るんでしょう。そういう方々を大量に東京で受け入れたら何が起きるのか、誰が考えたって明らかではありませんか。スポーツには特にトップアスリートの競技には確かに心を揺さぶるだけの大きな力がありますけれども、そのトップアスリートの競技
スポーツには感染を抑えるという力はないんですよ。このことを見なければダメなんです。私たち日本共産党は通常国会の最初の質問で志位和夫委員長が1月にもう今年の夏にオリンピックやるというのは無理だ、中止を決断するしかない、一日も早く IOC や東京都との協議を行うべきだと1月に求めました。その時やってて欲しかったですよね。その時やるべきだったと思いますよ。感染リスクをちゃんと評価すべきだったと思いますよ。いまだにやらない。もう分科会の皆さんも業を煮やしてリスク評価を始めた。そしたら政府が置いた分科会なのに、それは一つの見解だ、まともに向き合おうともしない。私たちがこういう国会での質問をやるときに、日本共産党の都議団からこれまでの論戦、都議団が掴んでいる情報を全部教えてもらいました。オリンピックをやれば医療関係者1万人動員される、現にコロナを患者さんを受け入れている病院がオリンピックのための拠点病院にされてしまう、そして今の子どもたちをオリンピックに動員するという計画、それらすべて共産党の都議団が東京都議会の中でもう何回も何回も追及し、見直しを求め、感染症の対策とどうしたって矛盾するじゃないかとこう言い続けてきたこと、これが私たちの国会での論戦の力にもなっていった。日本共産党がこの立場を明確にしたことで、立憲民主党など他の政党からもオリンピックをやることは感染症対策と矛盾する、そういう声が上がっていった。私たちがそうやって水を向ける中で、政府となかなかたもとを分かつこともできず、奥歯に物の挟まったような言い方をしていた分科会の皆さんも、もうこれはダメだと声を上げるようになった。まさにね、共産党都議団の皆さんが市民の皆さんの命を守る、その不安に応えなきゃいけないと頑張ってきたことが、大きな感染症の対策まともにやれという世論につながっていったのではないでしょうか。これ日を追うごとに確かにカウントダウン状態なんですよ。ですから私たちのもとにも、もう中止って言っても無理なんじゃないのかっていう意見を届けてくださる方もおられます。でも皆さん、これはね、命をリスクにさらすような政治に物を言わないでいいのかっていう問題なんです。国民の命をリスクにさらしてまでやるイベントなのか、国民の命を守る責任を東京都も国も取るべきではないのかと、このことは何があっても私たち一歩も引かずに問いかけ、オリンピックの中止を求めてまいります。どうかご一緒に声を上げてまいりましょう。都議会議員の選挙では、どうぞ伊藤大樹さん、大きく押し上げてください。よろしくお願いいたします。感染の波を起こさない、封じ込めるためにもうやるべきことは明らかなんです。ワクチンを確実に接種していくこと、ここ墨田区は本当に全国のモデルとも言えるような素晴らしい取り組みやってる、後で述べたいと思います。同時にね、ワクチンにだけ頼ってたら危ないんです。イギリスでもすでにワクチンは相当行き渡っているけれども、また感染が起こり始めていると言われています。だからPCR 検査で感染を起こしたら危ないところ、医療機関とか介護施設とか、あるいは学校とかもね、集団感染の危険性ありますから、そういうところにどれだけ定期的な大規模検査をやることができるか、そしてまた感染症が起こりやすいところも分かってるって尾身茂分科会会長言ってるんですよ。分かってるんだったらそこでまともな検査やれってことじゃありませんか。ところがその予算さえまともに組んでない。そういう予算しっかり組ませて検査しっかりやっていく、そして医療体制しっかり整える。伊藤大樹さんで
熱く語りました補償の問題も、これやっぱりすぐに元に戻すっていうのは難しいです。波を抑えながらワクチンがねこう行くのを、あるいは検査で抑えると一緒にやらなきゃいけない。だから補償をしっかり行っていく、そのための仕組みを作らせていかなければなりません。もう減収に応じて、地域の限定しない、業種の限定しない、減収に応じてちゃんと月々の減収がねこう減収に応じてお金が渡るような仕組み早く作らなきゃいけない。宣言出すたびに細切れで業種指定して非常に煩雑な申し込みさせてなんてことをやっていたらもう間に合わないんです。こういうしっかりとした感染症の対策をいい加減国と東京都は行えと、この声をどうぞ東京都議会議員選挙で伊藤大樹さんへと日本共産党へとお寄せください。よろしくお願いいたします。こういう大きなコロナの問題を経たからこそ、私たちは政治の在り方を変えたい、特に自治体の立ち位置を変えたいんです。東京都の立っている位置を変えたい。これまでの東京都政は石原都政の時からずっとそうなんですけれども、まるで開発公社のようではありませんか。臨海部の埋め立てやって、ね、銀座の一等地の横にある築地は市場は邪魔だと、有毒物質のある豊洲に動かして、この一等地も今後ねどうやって民間に活用してもらおうか、高さ制限どんどん突破して高層ビル読み込んでいく、そして東京にもっと人も物も金も集中させるためにと、羽田空港は増便、この墨田区の上空も低空の飛行が行われているんじゃないでしょうか。住民に騒音まで押し付けて、まあ、コロナの下でも海外からお客さんを呼び込むという低空飛行を続けているわけですね。大きな道路を作るのも東京へ東京へと人と物の金を集中させて稼ぐ街になれ、世界で儲け競争に勝ち抜く都市になれと、アベノミクスと小池都政は全く一緒になって同じことを進めてきたんです。でもこれがコロナの下でもう大破綻している。大きな道路を作るために900億円もの予算をかける、おかしいですよ。そうではない。私たちが自治体がやるべき仕事は何か、やっぱり命と暮らしを守ることに何よりも軸足を置いて東京都政というものを進めていかなければならないんだ。この転換を何としてもやり遂げていきたいんですね。今墨田区の保健所長さんが大変全国から注目を浴びている。私はこの墨田区の保健所がやっていることは自治体のあるべき姿を示していると思います。昨年の緊急事態宣言が解除された直後に墨田区は保健所長さんがリーダーシップ取って職員の体制を大幅に強化したんですね。そして PCR 検査ちゃんとやらなきゃダメだと、墨田の保健所の中に検査ができるそういうところも作った。民間の PCR 検査も保健所が働きかけて墨田区内に呼び込んだ。こうやって自治体として検査の体制を自ら作っていったといいます。今もワクチンが順調に進んでいるのはなぜか、自治体の職員、特に選挙のやり方ですね。選挙っていうのはだって1日で有権者みんな集めようっていうそういう取り組みですから、その選挙での人の動かし方、これも大いに学んで集団接種をどうやればスムーズにできるか、こうやって今進めているっていうんですね。そしてまた感染の波が起きていた時には地域の病院に働きかけて病床の役割分担、保健所がそれを働きかけて実現していく。これら全てね、本当は東京都だってやらなきゃいけなかったことなんですよ。それが
自治体のやるべき仕事なんじゃないでしょうか。この間は職員を減らせ減らせ減らせ、ですから一番住民と接点のある窓口の職員が本当にいなくなっちゃった。そこが民間委託されちゃった。今度の都立病院を独立行政法人化しようというのも、今都立であればそこで働くお医者さん看護師さんは公務員なんですよ、都の公務員。病院が赤字経営になってもその人件費は公務員ですから給料ちゃんと保証ができるんです。これとても大切なことで、他の病院では赤字になっちゃうような診療があるんです。難病の方とか、ね、そうですね、病院患者さんの数が少ないようなものとか小児科とかそういうのって採算が取れない。だから民間の病院ではなかなかやらないってところが出てきちゃう。それ都立病院がしっかり担っていく。それだけじゃありません。やっぱり災害とか感染症の問題が起きた時にはゆとりある体制が必要なんです。いつもいつもいっぱいいっぱいの働き方をしていたら、こういう感染症災害の時には途端に医師看護師がハードワークで倒れてしまいますよね。本来だったらこういう都立病院などでゆとりある人員配置をして、必要な時には民間病院にも応援として職員派遣ができるようにすべきなんじゃないんでしょうか。それができるのは都立病院なんですよ。ところがここ墨田区選出の公明党の議員ですよ、そういうために東京都が400億円都立病院にお金出してる。人件費の保証もしなきゃいけないから出してる。それがもったいない、そんなのやめろ。だから独立行政法人化しろっていうことなんですね。都立病院にお金を出すなと言っている。とんでもないことですよ。都民の命を守る仕事こそが東京都の仕事です。東京都は都立病院を潰すために毎年39億円もの準備の予算積んできました。そのお金はちゃんと人員配置ができるためのお金に回すべきなんじゃないでしょうか。まともな PCR 検査できるためのお金にすべきなんじゃないでしょうか。都立病院だけじゃない、保育所とかあるいは都営住宅とか、私たちの暮らしのために必要なものに使うべきお金なのではないんでしょうか。自治体は開発公社なんかじゃない、ビジネスのためにあるんじゃない、都民の命と暮らしを守るためにあるんだ、そういう選挙です。その声をどうかここ墨田では日本共産党伊藤大樹さんへとお寄せください。よろしくお願いいたします。共産党都議団、本当に今18議席、ここから躍進するのなかなか大変なんですけれども、今議席のない墨田で議席取らずしてどうするかなんですね。そして共産党が伸びることが本当に都政を動かしてきました。保育所、本当に都有地国有地も使えっていうことをですね、もう政府にも交渉する、東京都にも交渉する、こうやって認可保育所が共産党の議席が伸びたことで、石原都政作らないって言ってた時から 1.7 倍増やすこともできました。学校の少人数学級どうしたって必要だ、絶対にやらない、ダメだ言い続けてきた自民党公明党、だけどとうとう国が少人数学級が必要だ認めるまでになったじゃありませんか。今都立高校の校則、あまりにひどい校則がありすぎる。髪の毛がなんでポニーテールに結んじゃいけないんだとかね、こういうのの見直しもと提起をして、若い皆さんの中にも大きな運動として広がり始めています。さらには女性差別の問題もですね、特に痴漢被害の問題なども、本当にアンケート調査もやりながら今まで声にできなかったものを届けよう、東京都議団頑張っています。そこに伊藤大樹さんが加われば、子育て世代の皆さん、若い皆さんの声、本当にもっともっと都政に生かすことができるのではないでしょうか。立場の違い、党派の違いを超えて大きく広がっているご支援度はもっともっと大きく広げて、何としても勝ち抜かせてください。そして総選挙にその流れ
つなげていきましょう。命と暮らしを守る覚悟もない、政策もない、そんな菅政権を倒して政権交代、市民と野党の共闘で成し遂げていこうではありませんか。心からお願いいたしまして、私の訴えを終わります。ありがとうございました。ただいまの訴えは日本共産党副委員長田村智子参議院議員でございました。皆さん、今伊藤大樹女性候補抜群の提案力、実行力に対して急速に期待と共感が広がっています。当落を争うところまで来ました。この大激戦を勝ち抜くためには今の2倍3倍のご支持ご支援が必要です。どうかご支持を広げていただき、必ず伊藤大樹都議会へと押し上げてください。心からお願いを申し上げ、この場をお借りしての街頭演説終わらせていただきます。最後まで足を止めてお聞きいただきました皆さん、ありがとうございました。長時間にわたりご協力をいただきましたご近所の皆さん、本当にありがとうございました。